際急行、中部国際急行終点です。皆さんのお降りの際はワンコンタクトご注意ください。ドラゴン様もお忘れ物などなさいませんようご支度ください。ご乗車ありがとうございました。終点中部国際急行です。Thank you.